いいぞジャック。子供たちを救え、常に言われていることだが、今回我々が実行しようとしているのはまさにそれだ。なんだこれ。ナイルスのようだが、まだまともだな。カダールさんへの道のりは楽ではないだろう。夜間の、しかも雪道だが、モンロー議長は彼らの移送に車両の使用を許可しないだろう。彼ら、誰のことだ。わからん。施設には AI セキュリティシステムを残していこう。サイヤたちの眠りを妨げる者が現れないように。彼らが成長した暁にはぜひ研究を再開したいものだ。このセキュリティ AI は私自身の人格がベースとなっている。ジャック、どうした。なんだ今の。嫌な予感だぜ。もし私だったら今すぐ脱出を開始するね。警告したのにやはりサイヤを起こしてしまったようだね。困った事態になりそうだ。サイヤはまだ目覚めさせてはならなかったのだ。秩序を乱した罪は大きい。過酷で悲惨な結果を招くだろう。じゃあかかってきやがれ。あとしろ。やってやろう。なんだよ、お前。
り。発動しろ。守るどんな方法があるのか。希望のない文明など意味がない。それは愚か、卑し、恥だ。奴がセキュリティ装置を操作してやる。シャットダウンしなくては。
ダン、手を貸してくれ。彼らはカダール山に何があるのか知っていたのか。我々がしたことは正しかったのだろうか。もう二度とごめんだな。やつをシャットダウンするなら今しかねえぞ。スイッチか電源を探すんだ。こいつますますイカれてきたぞ。よし、アバよ、ナイフ。浄化が完了し、真実が現れれば耳を傾けるのか。耳を傾けるのか。やっと消えたか。さっさとずらかろうぜ。マーカス、冷蔵氷だ。こっちも手一杯でね。おい、いるか。いや、ケンタウロスに戻れ。こっちの用は済んだ。なあ、この天候でか。そりゃどうかと思うがな。とにかく何とかしろ。いるんだ。さあな、直接聞いてみろよ。攻撃